はい、おはよう。今日の目標は体幹に力入れて足の力逃げないようにします。お、よし。はい、今日の目標はあったかいので、体、よく動かせるように滑ります。そうだな。よし。はい、今日の目標は直線伸ばして滑ってきます。よし。はい、今日の目標はクロスの時に腰が逃げないようにします。はい、よし。はい、今日の目標腰を低くして一歩ずつ丁寧に滑ることです。よし。はい、今日の目標は体重移動してしっかり滑ります。はいよ。今日の目標腹から離れないことです。よし、頑張れ。はい、今日の目標は今日はお尻を下げて丁寧に滑ります。はいよ。オッケー。4.2。あと4回。4.2。あと3回。あと2回。ラスト 3.3。
6.3。6.5。5.7。6.1。あと6回。6.1。6.2。あと3回。はい、ラスト。ラスト。ほら、もう一回いけ。
カッインポジションセットカッ
ます。